じゃあもしかしたらこの ラジオももしかしたらね、なんかこうもしかしたらね半年を迎えて、え、まあなんかもしかしたら、何かもしかしたら、うん、なんか次回がみたいなあたりあるんじゃないの？さつくん、さようなら。うわ、嘘、首、うわ、首、うわ、山下さんからそんなの聞きたくないよ。嘘だよ。お互い同じ感じだと思って俺は生きてる。そ, うね、そうでしょ、そうでしょ、そうだね。すっごいこのラジオをやってきて、うん、めちゃくちゃシンパシーを感じる。でしょ、うん、いいよ、このままシンパシー感じ続けてもやっていこうよ。同じカテゴリー人間だなって思ってた。そうだよ、カテゴカテゴライズされると、なんかさ、お互いそうやって同じカテゴライズしてさ、なんか開き直ってる節あるよね。いや、いいよ ね, ね。でもなんかいいじゃん、いいじゃん。カイト君とか来るとちゃんとやるっていう。そうですよね。カジさん来た時とか超ちゃんとしてたじゃん。だってそうだよね。ゲストさん来た時割とちゃんとするじゃん。うん、だってゲストさんなんだもん。そうだよね。なんか2人でやった時のこれうるさ何なんだろうねって思いながらね。